よろしければ、りゅうちゃんの田舎暮らしチャンネル登録もよろしくお願い申し上げます。本日もりゅうちゃん頑張ってね。今回はですね、寝台は RM3032 30.5cc の30センチロングパイプで、ナイロンコードはテクニブレード6ミリですね。6ミリをローターから15センチ出してあります。15センチですね。
今現在3センチぐらい擦れましたけども、もう変えておきます。現在ローターから15センチ出してあります。今現在あそこからここまで切りましたけども、それでも3センチぐらいですかね、すり減ったのが。3センチぐらいすり減りましたけども、回転が上がりすぎますので、もう変えておきます。だいぶ相棒と差がついてしまいましたので、少しぼちぼち行くようにいたします。今、現在使用したのが、テクニブレード6ミリですね。6ミリでローターより15センチずつ出してあります。それでもやっぱり、結構回転がいいですね。もう、6ミリが3センチ、ぐらいすり減ればもう回転が一挙に上がってきますね。ですから、6ミリぐらいであれば15センチで、もうバンバン、ある程度の草までは枯れるということですね。今使ってみましたけど、15センチ出して、まだ余裕がありますね。ちょっと、空ぶかしをしたときに、高回転全開まで少し届かないかな、中ぐらいですね。何の問題もないですね。今現在15センチローターから出して借りましたけども、余裕ですね。十分ですね。最高ということですね。続きまして、やはり、これですね。テクニブレード6ミリ。ローターより15センチ出して、いきたいと思います。ローターに差し込めば4センチ取られますので、それから16センチローターから出ております。あ、15センチでした、すいません。作業機は寝台は RM3032 ですね。 30.5cc の30センチロングパイプですね。何も忘れました。よいしょ。
ぞ。ここはなんか防風網みたいなのがずーっと張ってあるんですね。それにたまに巻き込みますね。よっしゃちょっと太い木のようなのに
当ててしまって、構造が根元からバッサリいってますね。6ミリでも結構、こういうところはいけると思います。よいしょ。やはりよくギア比がどうこうという話が出て、世間では出ているようですけど、リュウちゃんの田舎暮らしの寝台は RM3032 に関しては無用な話ということに結論が出ましたね。今のようなちょっと人と言ったらなんかもバンバンいけますね。俗に言う、私なんかで言う、なんのこじゃないということですね。今切れたのは、親指ぐらいの木みたいなのを当てましたけども、それも切ってしまいましたね。まだ残ってますけども、切りません。そう。いいですね、最高ですまべんで言うなんつはならんちゅうことですね。最高ですね。よっこそっと。
最高ですね。結果からいけば上出来最高。これぞまさしくリュウちゃんの田舎暮らし最高機種ですね。一回6ミリが切れましたけども、あれは、このぐらいの、柔らかめの木ですね。それもバッサリいった時に、バスッと切れましたね。もう3ミリの、4ミリの、という問題ではなくて、やはり、ローター、差し込み式ローターですね。今これが6ミリ。テクニブレード6ミリ。ローターより15センチでしたね。15センチで最初の切り始めが少し、エンジンが天井までいかないな。天井のちょっと手前ぐらいまでで回りますけども、それでもまだ余裕がありますね。バンバン切れますから。それで少し擦れてきたら、天井まで行くという感じですね。今バンバン切りましたけども、エンジン、30センチロングパイプ、ギアですね。全く問題がないということですね。今ののはもう最高だったですね。もう何とも言えないです。もう一服しまーす。りゅうちゃん、最高にご満悦ですね。次回もりゅうちゃんの田舎暮らしをよろしくお願い申し上げます。